お疲れ様さという感じで始まりましたコーツの趣味部屋。はい、今回も呪術廻戦ですね。こちらやっていきたいと思います。今回はね、呪術廻戦の一番くじ、そちらの挑戦してきましたので、結果をねご報告したいと思います。はい、まあ呪術廻戦のねくじなんですが、セガラッキーくじ、はい、そちらの方ですね。こちらがセブンイレブン、イトーヨーカドーイオンとかのね、セブンイレブンホールディングスで、開催してますね。はい、まあ最寄りのねセブンイレブンが何個かあったんで行ってみたんですね。はい、昨日開催で今日行ったんですよねもう完全に出遅れたんですけれども、はい、で一番よく行くセブンイレブンは開催店舗だったんですが、もうなかったですね。はい、もう跡形もなく なくなってました。はい、でまあそこのセブンイレブンでね、ちょっと買い物をしまして、今やってますね呪術廻戦のキャンペーン、そちらでねバッジがね、銅バッジ、はい、普通の板取りのノーマルバッジから伏黒の銅バッジにランクアップしまして、そこでねクーポンと、あと抽選でもらえる、ブロマイドのシリアルコード、そちらをねちょっと挑戦してみました。まあもうやっちゃったんですけれどもね、まあ抽選ボタンを押すと抽選が始まって当たり外れが出ると。はい、でそちらのブロマイドが50万名に当たるということなんですけれども、50万名って言ったらもうほぼほぼ当たりなんですけれどもね。はい、まあかといって 100% の確率じゃないんでね、外れる可能性もあるんで、まあやったら、はい、普通に当たりましたね当たるよね、50万名だもんね。はい、景品オリジナルブロマイドのシリアルコードが当たりました。はい、1日以内に本アプリ内のお知らせで通知させていただきますということでね、先ほどシリアルコードが送られてきましたんでね、後日セブンイレブンのマルチコピー機でブロマイド印刷してこようかと思います。はい、というねすごい前振りが長くなりましたが、続いてまあ2店舗目行きまして、そこはまだやってました、やってたんですけれども、B 賞から G 賞のネソペリぬいぐるみ、こちらがね、D 賞の釘先を除いて全部なくなってましたね。はい、いやいやいや、まあそうだろうな。はい、でまあそこの店舗はね実物がこう置いてないんですよ、レジの裏に置いてある感じなんで、なくなった経緯にシールが貼られているっていう感じのタイプです。はい、なのであと何が残ってるかっていうのがいまいち把握できてなかったんですけれども、もう他はねもうなくなってたんで、もうここでやるしかないということでね挑戦してみました。はい、その回数がねこちらですね。はい、1、2、3、4、5、はい、5回やってきました。でここのね、シリアルナンバー書いてありますけど、もうこれ全部外れましたんでね、はい、見られても大丈夫です、はい、でこちらですね、ラストワンはまだちょっと長かったんで、ビッグ缶バッジ、ハンドタオル、アクリルスタンドに、ぬいぐるみに A 賞と、はい、こういうラインナップですよね。で私の一番狙いはアクリルスタンドです。アクリルスタンドの五条先生、はい、2番目にアクリルスタンドの犬巻かな、うん、で3番目にやっぱ学位リアとかな A 賞、うん、で4番目に寝そべりぬいぐるみの五条先生で、あとは缶バッジの工場先生っていう感じで続いていく感じですね。はい、レジの人
人がお姉さんだったんですけれども、まあ、一応ご開お願いしますということで箱を持ってきまして、まあ、見ましたらね、だいたい20個ぐらいかな、残りが、うん、でまあラストワンまではまあ手が出ないなということで5回にしたんですけれども、はい。でその後5回をね、当たった順番にお見せしたいと思います。はい、まず1個目ペリペリっとめくりましたらね、こちら、はい、ビッグ缶バッジ J 賞です。はい、こちら全12種でブラインド、はい、ランダムですね。ですいません、これなんですけれどもね、普通に自分が選べなかったんですよ。レジのお姉さんが奥から普通に持ってきて、こちらブラインドなんでって言って適当に持ってきたんですよね。はい、どうやらそこのお店はブラインドのやつは店員さんが選んで持ってきちゃうみたいで、はい、こちらから選べないんで、そこがちょっと怖いなっていうのはあるんですよね。うん、で2番目ペリペリっとめくりましたらね、はい、缶バッジ、はい、2連チャンで缶バッジ、はい、ちょっとアクリルスタンド来いよと思ってペリペリっとめくったらね、はい、アイショーハンドタオル、いやガチか。しかもね、これね、これ柄がね、こういう柄ラインナップなんですよ。で五条先生のこのね、無料空所が欲しかったんですけれども、もうさすがになかったですね。これはね、もう狩られてました。あ、今思えばね、この伏黒いいなと思ったんだけどね、伏黒あったんですよ。あ、今思えば伏黒これがいいな。でもこれ板取りにしたんですよ、病名少なと板取りの。あとはね、この柄が残ってましたね。犬巻きはもうなかった気がするな。とあとこれもなかった。この3点がなくて、この、5点か。で、ちょっとね、後ろにお客さんが詰まってたんでね、じっくりちょっと考える暇がなかったんで、これって言ってこれにしましたけれども、いや、伏黒が良かったな。デザイン的にかっこいいな。はい。これですね。まあ、これは後でちょっと広げてみましょう。はい、4回目ペリペリっとめくりましたらね、こちら来ました。 H 賞アクリルスタンド、よかった。アクリルスタンドはね、出てくれて本当よかった。これは全6種で、まあ、このラインナップなんですよね。でブラインドなんで、お姉さんが普通に持ってきました。はい、選べなく、はい。で最後5回目、もう一回アクリルスタンド来いと思ってね、ペリペリっとめくりましたらね、こちら、じゃん。A 賞学入りアート、思わずこれが出ちゃいましたよ。いや、出るとは思わなかったんでね。というよりむしろアクリルスタンド狙いだったんですけれどもね。いや、もちろんこれ嬉しいですよ。はい、でもこれ結構大きいんですよね。うん、これも後でちょっとね、開けて見てみましょう。といった感じで5個、なかなかまたいい感じに引けたんじゃないでしょうか。とりあえずちょっと開封していきましょう。このブラインドの方はね、最後にして、まずはハンドタオル、こちらのデザインをちょっとね、見てみたいと思いますね。大きさも兼ねて。ちなみにハンドタオルとかはね、私は実際に使う派です。はい、こういう、まあ、肌触りは、うん、まあちょっとざらつきはあるけれども、はい、お、なかなかいいですね。有事板取り両面少な、なかなか、うん、そうだね、手触り的にはちょっと、まあ、なんだろうな、ざらつきはある、うん、まあでもこれは普通に実用的なものなんでね、
はい、これを使います私、はいはい、続いて、はい、A 賞こちらを開けちゃいましょう。はい、はい、箱から出してみました。こういう感じ。はい、まあ、普通にフィルムっていうか、まあ、袋に入ってますんで、で裏はねこういう感じですね。なんか説明書きみたいなのが入ってます。はい、これを見る限り学位リアートは、保護フィルムがね貼ってあるみたいなんで、それを剥がしてくださいというのがなぜか2枚ありますねなぜか2枚入ってました。これはミスでしょう。で、汚れた場合は濡れたタオルなどで拭き取ってください。アルコールなどで拭き取らないでくださいという注意書きですね。はい。とあとこちら、紐もついてます。保護フィルムを外すにはね、一旦ちょっとフレームから外さないとダメみたいなんで、一回外します。はい。一応ね、額から外すとこういう感じで入ってますね。下が木の板で、発泡スチロールかな。はい、ちょっとねこの一番上のこれですね、これフィルム剥がしたいと思います。これ両面ですね、両面とも貼られてますね。こんな感じですね。はい、いやこれね結構いいですよ、これマジで。いやすげえ、まあまあこのデザインが素晴らしいっていうのもあるし、おしゃれですよね、かっこいい、うん、おしゃれで、この枠もね木目調みたいな感じになってるんですよね、うん、結構しっかりした作りですね。はい、で裏側もねこうちゃんとしっかりしているんですよ、作りが安っちくないっていうかね、うん、いやこれはいいですね、想像以上にいいですね。はい、はい、ということでね、お待ちかねブラインドものいきたいと思います。まずはね缶バッジ、この2つからいきたいと思います。もちろん狙いはね五条先生ですよ。五条先生とディフォルメの五条先生、または犬巻、はい、犬巻先輩ですね、はい、この4つ狙い、はい、でいきたいと思います。はい、では1個目いきます。五条先生来い、せーの、いや虎杖、あでもこの虎杖ね好きなんですよね、結構このデザインの、うん、でかいね、ほんと大きさはね10センチですね、うん、10センチ結構あります。虎杖いいね。はい、では2個目お願いします、五条先生お願いします。いきます、せーの、犬巻のディフォルメ、はい、犬巻のディフォルメか、まあそうそう当たらないよな。はいはい、ついに来ました、アクリルスタンド、もうこれに全てをかけたい、私は一番欲しい五条先生。ちなみにねこのアクリルスタンドそれぞれ2個ずつしかないんで、 A 賞より貴重なんですよ。 A 賞が3つなんですよロットに。はい、でもねこのアクリルスタンドは1種類につき2つしかないんですよ。なので五条先生も2つしかないんですよね。まあほぼほぼ残り物だったんで、残り物にあるかなという感じですね。わかりました、では予言しましょう。私が一番欲しいのはこの五条先生です。ですが出るのは私、釘崎か
善意だと思います。釘先のバラか善意巻き、どっちかが来ます。そんな気がしてならない。よし、行きます。さあ、緊張の一瞬です。ちょっと待って、ちょっと待って、今ね、ごめんなさいね、今ちょっとね、先っぽをつかんだんですけど、五条先生じゃないのは確定しましたね。なんでかって、なんかね、横に広いんですよ、上が。こういう風に五条先生頭だけ出てるんで違うんですよ。やっべえ、もう選択肢が一気に減ったよ。あー、五条先生じゃねえこれ。よし、行きます。もういいし、一気に行きましょう。せーの。でもちょっと待って、本当に10秒経ったら戻っておいで。大丈夫、僕最強だから。行きます。はあ、頼む。せーの。犬巻先輩でいい。イタドリでしたね。いや、イタドリもうね、ほんといいんですよ。このイラストのイタドリは本当好きなんでいいんですよね。ただやっぱり俺の予感通りでしたね。こう触った時にもうここでつまめちゃったんですよ。五条先生だったら頭が左側にあるんで、ここが出っ張ってなきゃいけないんですよ。だから掴んだ時にここは空白でないといけないのに、はい、掴めちゃったんですよね。いや、もうでもこの板取りも本当俺好きなんだよな。ちょっとこれ組み立ててみましょう。はい、こんな感じです。いや、でかいこれ、うん、いや、これなかなか迫力あるな。これ前回の一番くじのアクリルスタンドより全然でかい。これいいなぁ。で、ちゃんとペイントしてるんで、こう、なんか垂れ具合とかも再現されてるんですよね。すっげえこれ。汚れじゃないですよ、これ。ちゃんとこういう仕様なんですよね。すごいな。うわ、おしゃれだね、これ。いや、めっちゃ逆にこれを見ちゃうと、もう五条先生がめっちゃ欲しくなるわ、これ。はい。今更に気づいたんですけど、これ板取り祭りでしたね。すげえ、板取りでしたわ。板取りデーですね、今日は。いや、でも良かったです。はい、結果的なものを見れば、うん、良かったと思います。はい、ということでね、皆さんも光りましたでしょうかね。自分の推しキャラがね、出てますことを願います。ということでね、今回はこの辺で終わりたいと思います。ご視聴どうもありがとうございました。